どうも、エレラレトです。はい、こんにちは、福田です。よろしくお願いしま す。さあ、福田さん、今回のテーマは何でしょう。今回ですね、悪の花のこちら、はい、実写化配役発表ということで、うん、まあ、やってはいるんですよね。やってます。実家で、映画で、はい、玉城ティナさんで、うん、まあ、ぽいですよね、はい、玉城ティナさんは。玉城ティナさんがやってます。うん、はい、男はあれかな、ケンタロウくんかな。伊藤ケンタロウくん、うん、はい、3年前だっけ、2019年だっけ。そうですね、うん、はい、玉城、まあ、2人とも結構大人ですね、そこまで。あやが、あれね、あの子ね。あや誰がやってんの？栗。イートヨマリエ。イートヨマリエ？へぇ。はい。な、うん、の子はね、なんか秋、秋なんとか。秋田しおりさん。うん、秋田しおりさん。でもまだ二十歳ですよね。へぇ。やっぱちょっと、なの子は裸にならなきゃいけないんで、多分。あ、まあね、はい、それちょっと役選ばなきゃいけなかったんでしょうね。いや、まあそんなことない、いい女優さんだったんじゃないですか。玉城ティナちゃんの裸無理でしょ。だって飯豊まりえちゃん無理でしょ。いや、まあね、秋田しおりさんだからいけたんです。いや、そんなことないです。、はい、本当に良かったらいけましたけどね。未成年とかでもね、うん、裸出る人だけセクシー女優でしょ。いや、まあね、ドラマそのもんですよね。じゃあ高尾です。高尾、僕は高尾はどれです。福くんです。ちょっと福くんは無理じゃない。いや、福くんいけるでしょう。福くん無理でしょう。福くんが裸になって爪で引っかかれるの。血が出るよ。福くん見てみたいです。足でパンツ下ろされるところとか見てみたいですよ。福くんが体操着着てるのいいですね。福くんの体操着はもういいですね。いや、見てみたいですね。見てらんないですよ。福君も今18歳ぐらいですよね。うん、まあ、じゃあ僕は見てみたいです。松潤。はい。はい。まあ、僕はちょっとあの映画っていうよりはもう舞台。いや、まあ、それ何でも言い訳にならないよ。よく言うけど舞台は年関係ないみたいな。舞台でやりたいな。言い訳にならないですよ。舞台でもやってるんですよ、実は。悪の花、はい、あ、そう。てか松潤でいきたいですね、やっぱね。何が？中村さん。中村さんね。中村さんもマナちゃんです。いや、ここへ来て丸森のやっぱ真逆のことをやってもらって、ね、見たくないって。丸森の二人で丸森の二人でいいじゃん。パンティさ掲げてさ、いいじゃん、二人で。あのシーン、いや、できるだろうけど、なんかね、そう、マナちゃん、まあ、マナちゃん発信だったんですけどね、これは。中村さんをマナちゃんにやってほしいっていう。じゃあこれですね、はい、井上真央ちゃん。やっぱね、まあ、最近も真央ちゃん綺麗だし、ね、ちゃんって言わないでほしいですね、ちょっとね。キッズウォー。いや、まだまだキッズウォーのイメージなの。ナナコ。ナナコはもうやっぱその世代ですから。本田夢ちゃんですね。本田夢、あの本田三姉妹の。そうそう、みゆみゆ、ごめんなさい、みゆみゆ、うん、長女。アイススケート一番上手い人。あ、長女じゃない、次女だ。次女、うん、一番上手い人。あ、一番上手いのは次女だ。そうなの。え、お姉ちゃんじゃなくて一番上手いの誰なんだ。マリンちゃんじゃない。あ、マリンちゃんか。お姉ちゃんだよね、うん、一番上手いとかある。まあ、成績残してんのは多分。私はこちらです。加藤夏希。やっぱり雰囲気、ん、雰囲気っぽい。日っぽくないですよ。雰囲気はっぽいです。全然佐伯さんですよね、今やってるのね、はい、全然っぽくないです。あや。滝川さんはね、こちらですね、南沙羅ちゃんですね。南沙羅好きなんで。南沙羅ちゃん、南沙羅ちゃん、何に出た子ですか。まあ、テミス。テミス。テミスの教室か、まあ、ドラゴン桜。はい。と、まあ、いっぱい、うん、南沙羅ちゃんいっぱい出てます。レプロのやっぱ今一番推してる子なんでね。レプロか、うん、南沙羅ちゃんはいいですよね。うん、ポストのんちゃん。ん、ポストのんちゃん。そうだね。そうね、やっぱここは東大理科で。やっぱここはじゃない。行かせてください。
ぱりここは戸田恵梨香、決まりました。着地。ちょっと分かんないな。木下さん。木下さんなんでね、ここで入ってくるの。難しいよね。まあね、僕はあの茅島みずきちゃん。あ、俺前も作ったかなんか。茅島みずきちゃん？なんかまあ見たら分かるっていう感じの教祖の娘か。茅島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 。まあ黒髪ロング、でなんかこう嫉妬すんのが似合いそうな。ああこの子ね。背も高いな。背高いです。ああよく見るねこの人ね。そうなんだよな、何に出てるかって言われたら CM とか結構出てるってことなのかな、まあやっぱ友達役といえばこの人感じやしほりでしょ。友達役やらせたら天下一品でしょ。いつまで言ってんのよ友達といえば感じやしほり、そういうことです。ウザーミートでしょそういうことでした。そういうことでした、ですよね、今回。え？え？あ、悪の花より団子じゃないの？あ、悪の花より団子じゃん。悪の花か。悪の花ですよ。ちょっと花より団子に加藤夏樹さんですイメージが全然ないんで。セカンドです。セカンドに出てました。戸田恵梨香も出てたっけ。セカンドです。ちょっとセカンド誰も見てないのよ。まあ俺ファーストも見てないけど、そんなにセカンドで出てました。そんな見てないんですよ。まあそんなことですね、まあね、映画見てみようかな、実写化のやつ。アニメの方が面白そうだけどな、あれ。まあね、はい、はい、というわけで、もしね関係者の方見ていらっしゃらぜひ参考にしてみてください。お願いします。はい、さあそれでは今日の一ネタご覧ください。どうぞ。はい、私が中丸について知ってることを書いといたから、あとは好きにすれば。じゃあ行くね、春日、さようなら。中村はメガネかけてる。知ってるよ。どうも、ありがとうございました。